回収が終わったので、ようやくいろいろと見えるようになりましたので、ちょっとまあ長めに撮影させていただこうかなと思っております。こちらがね、祈祷殿ですね。一応ご神体はこの裏手の山ということになっているので、本殿はこちら向きなんですけど、実際は神様こっちに向きにいるっていう、ね、ちょっと変わった感じになってますね。改修後の本殿ですね、今ちょっとズームしながらご紹介したいと思います。まずこちらが鈴石という石ですね。ここがずっと改修してる間は見えなかったところですね。あと真正面から見たい方は四つ足門のあたりから見るといいと思います。